苦しい。さあ行くか。さあ行くぞ。行くぞ。荷物満載です。さあこうやっちゃ行きますか。出発です。よろしくお願いします。よし、ちょっと待っててくれ。お願いします。お願いします。はい、降りてよーし、降りてよーし。よいしょ。はいよ。はいよ。はい。行方不明にはならないでくださいね。そして、いいサイト、電気付きです。電気付きです。やったねーって。はい、とこです。感じです。もうおしっこしてます。よし、じゃあテント立てって。おい、そんな飛ばすんじゃねえ。よし、ここうちのいいサイトで、ここは展望デッキなんだって。ベンチ付きです。おお、いいとこやないかい。いいとこやないかい。はい。そして、ここが D サイト。デッキ付きです。いいね。で、C サイト。目ばかしてないやつ。C サイト。で、ここ B サイト。みんな電気ついてるね。で、A サイト。サイト。A サイトいいね。A サイトもいいね。で、流しがあり。流しがあり。トイレがあり。トイレ。トイレ。はい。いいじゃないですか。こっちは何？小便器だ。はい。いいじゃないですか。で、こっち。はい、K サイト。K で、J サイト。上に立てれるんだね。で、I サイト。
つの間は葉っぱ覆っててあんま景色良くないかもしんないね。猫ちゃんで、いつもの展望台だ。で、ここが H サイト。木が邪魔になっちゃうんだろうね。で、G サイト。そして F サイト。はい。で、一周してきました。はい、E サイトに戻ってきました。よーし、テント取ってっか。はい、完成。完成。はい、完成。できました。いただきます。乾杯。マシマシ。そして肉を焼いていきますよ。焼いていきますよ。よいしょ。10って言わねえ。火力弱っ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 。まあいいか。気長に待つ？ちょっとなんか考えないとね。美味しそうです。美味しそうです。よいしょ。よいしょ。うまっ。うまっ。うまっ。こっちゃ来た。こっちゃ来た。はい、ここお座りして。お座りしてください。遠いな。ここら辺に来てください。お肉が焼けてるよ。お肉焼けてるよ。はい、ここに来て。お茶食いな、お前。もうちょい前。一歩前。一歩前来てください。はい。これ。お肉です。お肉ちゃんです、これ。お肉ちゃんだ。お肉ちゃんだ。お肉ちゃんだ。
早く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 。はい、これこれ。効くかどうか疑ってんなお前。そんなにアップだと家で食ってんのと何ら変わんねえな。イワシが焼けました。イワシが焼けましたんで、はい、イワシにはこちらじゃじゃん、じゃじゃスタドブロックいただきます。よいしょ。よいしょ。では、いただきます。やべ、発泡してる。はい。こんだけ飲んでるんですけど、6時です。の音。まあいいや、イワシ食うか。よし。よいしょ。はい、はい、はい、はい。完全ポン酒だね。うん、うまっ、うまっ、うまっ。ついたかな。今何度だい。よいしょ。はい。あ、うまっ。これは切らなきゃダメかな。めんどくせえな。めんどくせえな。どうしたらいいんですかこれ。めんどくせえな。ちょっとめんどくせえ。なんこれちょっと片手つらい。立ってくれ。いけっかこれ。おい、タコですってタコ八郎じゃねえよ。よいしょ。
苦しい。わさびがいるよね。よいしょ。3ヶ月タコ食って死ぬとこだ。頑張ってみましょう。ああ、おいしい。急に元気になったね。終わっちゃった。終わっちゃったよーんって。4月か。はい。おしやで。